はい、じゃあですね、こちら開封していきましょう。今回買ったのは、三脚なんですけど、スリックエイブル 300HC っていう商品ですね。こちらになります。この三脚はですね、僕はどうしても撮りたい角度の絵がありまして、そのためにはどうしてもこれが必要ということで、普通の三脚じゃないんですね。まだ僕も使ったことないので、ちょっと開けてみないとどんな感じなのか分かんないんですけど、今開けてみますので、こちらが本体。今まで使ってた三脚がですね、僕はあんまり高いの使ったことがないんで、5000円以下の三脚しか使ったことないんですけど、この三脚はですね、1万5000円以上します。なのでちょっと高級な、僕の中では高級な方の三脚ですね。やっぱり、なんか安っぽいやつを使ってると、材質も安っぽいんですけど、これは、なんだろう、結構しっかりしてますね。そして重い。やっぱ、しっかりしてると重いのかな。どうだった？とりあえず置きます。説明書が入ってます。説明書を見ながらね、ちょっと組み立てていきたいんですけど、これは何だ、なんかの部品ですね。こんな感じに、なります。で、これ、足は伸びるのは普通の三脚と同じなんですけど、ちょっと違うのはこの上の部分ですよね。ここの上の部分にもう一本棒があって、これがですね、前に伸びていくっていうか、前に持っていけるんですね。この角度を、調節できます。例えばこんな感じに調節できます。これ何ができるかというと、なんていうんですかね。こうカメラをこう上からここにクイックシューがあるんですけど、カメラを取り付けたら、こうね、これは自由になりますか。まっすぐね、真下を撮れるんですよ。まっすぐ真下を撮れるんです。で、なんでこれが必要かっていうと、普通の三脚だと、ここにあるんで、ここにカメラがあるんで、三脚の足が入っちゃうんですよ、画角に。そうしないためには、ちょっと斜めにするとかしなきゃいけないんですけど、ここで、これは伸ばせるんで、こうするとここで撮れるんですね。ここにカメラを設置してここで撮れます。なので、いわゆる真上からの絵が撮れるんです。で、真上から撮るのは俯瞰撮りっていうらしいんですけど、そういうのはですね、料理の動画とか、あとなんか手元のこう細かい作業をするような動画とかをするときに、そういう動画を撮るのにとっても便利です。で、この
こっち側についてるのはおそらく多分カメラをつけるとバランスがこう三脚のバランスがねこう崩れてくると思うと、ここになんかね重りを乗せるんだと思うんですね、うん、なんか何でもいいと思うんですけど、石詰めた袋でもいいと思うんですけど、ここに何か重いものを乗せてこのバランスをこう取るんだと思います。でこれ何かな、まあ、この部品がちょっといまいち何に使うか分かんないんですけど、こういう感じにちょっととりあえず使ってみます。使ってみながら多分何か分かるでしょう。今日は、この下から撮る映像は撮らないんで、この三脚をちょっと伸ばしてみます。あ、これこういうタイプ結構めんどくさいタイプの伸ばし方のやつですね。ワンタッチじゃないんで結構伸ばすのに時間がかかります。まあの高さですね。北と同じぐらいで、多分エレベーターもあるのかな。エレベーターもありますね。エレベーターもネジ式ですね。なんでちょっとセッティングにはコンパクトな感じではないんですけど、その代わりすごいしっかりしてる、しっかりしてます、うん、すごい、なんかごつい感じですね。ごつい感じ。まあ、結構俯瞰撮りってやりたいなと思ってる人多いと思うんで、Amazon さんで1万6000円ぐらい今のところですかね、買えたんで、1万6000、うん、リンク貼っときます。でそれでもし、買いたい人がいたら買ってみましょう。うん、この俯瞰取りができるタイプは結構ですね高いので、これより安いのはないと思います。僕が探した限りではなかったです。2万円がだいたい2万円超えるぐらいですね。これと同じぐらいのやつです。ちょっとカメラつけてみようかな。落としそうで怖いな。うん、こういうアングルですよね。まあ、俯瞰ってまっすぐこう下を向かせたいっていうことですよね。で、ちょっと足が入っちゃってるから。このくらいだったら、まあこれがあるとあれなんだな、影が入るんだ、うん、こんな感じなんで、手元でねこういうふうになんか作業をしたりとか説明をしたりとかするときに、こう真上からカメラが撮れてるんで、
こういう作業を帰国しやすいですね、うん、いいと思います。まあ、こういうふうに、まあ、俯瞰取りをしたい人はやっぱこの三脚はあると便利だと思います。まあ、俯瞰取りをしないんであればいらないかな。この三脚を使って料理動画とか料理の写真をちょっといろいろ撮っていきたいと思うので、作例が止まったら一緒に、学んでいきたいと思います。あとこの謎の部品ですね、この謎の部品が何かをちょっと説明書を見ながら勉強しておきますので、お楽しみにしてください。シェフでした。